はい、こんにちは。カズボーです。歌穂のたたり続きやっていきたいと思います。前回この病院から逃げて終わったところでバッドエンドだったんですけど、とりあえず、なんかあるのかな？ここ入ってさ、なんかこんなイベントあるんでしょ？だから逃げ切って左行ったらどうなんだろうね。ちょっとまだ何も聞いてない状態ですけど、ここで、ね、正体表せなさいというのは逃げるとこまでやったんですよ、前回ね。それでバッドエンドだと思うんですけどね。ここはちょっと前回最後ね、読んでましたんで、ちょっと飛ばしますけど。真実を教えてやるからこっちに来いよ。逃げるのか？おい。で、こう逃げて。開けてあげない。あれ？いや、吐いてやっちゃった。ちょっと待って。はいはい。教えてやるからこっちに来いよ。逃げるのか？おい。記録はできん。あ、捕まってんのか、これ。記録はできんだ。ちょっと待って。いきなり。開幕して倒さないとダメだ、これ間に合わない。あ、ダメだね。すごくね、 すごくなかった。あ、やっちゃった。ああ、もう、すぐ右だね。ああ、なんでだろう。ダメだね。なんかしなくちゃいけないかな。これはちょっと分かりませんね。これ逃げて上行ったらどうなんだろう。開けてあげない。ダメだね。はい、人形のさ、お腹裂いたらさ、なんか出てくるんだけど、裂かないバージョンの時は、ここは開くでしょ。これ、映らないって。あ？本物は4階に隠れてる。私見つけたの早く見つけ、何？え？そしたらさ、先進まないじゃん。と思って、今のちょっと、あれは今のはびっくりだね。4階。じゃこれで病院行っちゃったらもう終わりなんだ。4階に行ったって何？おぉ。え、ちょっと待て待て待て。4階に隠れているよ。だからあの女の子偽物なんだよ。多分あれで信じるってやったら終わりなんだね。らしいけど。お、あの子かわいそう。私助けた。あの子の血塗られた人形の表情が笑顔に変わったような気がした。え？とりあえず全部セーブさ、もう後戻りできなかったから。5階ってなんかあんの？そう、5階ってなんかあんのかな？半開き状態。
洗濯機は多分あれで合ってるっぽいんだよね。だそっから先が分かんないじゃん。本物は4階にいる。また6階行くんかな。これは分からんよ。私見つけたの。ってことはこれはなんだよ。何何、今すぐ行くよ。え、なんだこれ。なんかある。なんもねえ。どうしよう。あ、5階だ。あー、何これ。こっちが、これが正解ルートなんかな。いいのかな。じゃあ、なんか変な音したよ。おっ、 あ、女の子だ。あなた今まで一体どこに。ようこそ出口のない真実の向こうへ。顔がない。これはお母さんが持っていたペンダント。どうしてあなたが持っているの。ねえ、全く反応がない。もしかしてもう死んでいるのか。何、母が昔から大切にしていた少し錆びたペンダント。あ、なんだここ、どこ、これ。ちょっと待って待って。え、なんか知らねえ。なんだこれ、村への地図だってよ。うわ、停電。どっからか囁く声がする。しかし真っ暗で何も見えない。うん、歌穂村への地図だ。だいぶ古いようだが一応見れる。病院行ったらダメなんだ。なんで開くのここ。合ってるよな。あれ？出れた。第二完了。はい、恐ろしい幻見た。あれは幻だったのか私に分かるわけがない。頭がおかしくない。いや、もうおかしいのかもしれない。しかし大きな手がかりもつかんだ。歌穂村への地図。ああ、違うじゃん。これで私は村を探ることができる。私は警察に頼ることもできない。今更言ったら犯人扱いだ。つまり足もない。しかし地図によれば、私のいる場所から村へ行くのには乗り物でなければ到底無理だ。何か方法がないかと私はホテルがある森を抜けた。
偶然にもそこにはタクシーが1台止まっていた。ちょうど客を降ろしたところらしい。ダメ元で運転手に尋ねてみると、運転手は歌穂村への行き方をしていたので、私はタクシーで村に行くことに向かうことにした。すいません、遅くに。いいんだよ。どうしてあんなところにいたの？ちょっと用事があって。あんなところに用事かい？どんな用事なの？この子は怪しいな。あ、運転手さんは？どんなお客さんはあそこに？女の人だよ。あそこのホテルに用事があったんだって。すぐ戻るからって言ってしまった。本当ですか？どんな人でしたか？それは個人情報だからね。君ももしかしてあのホテルに？まあ。へえ、じゃあ君も呪われているんだね。何この人？なんだか怪しいタクシーな気がしてきた。大丈夫かな？密かにシートベルトを外した。呪われてるんだろ？あの女性も呪われていたよ。おいお前、呪われてるんだろ？歌の乗るタクシーは暗く長いトンネルへ入っていく。降ろしてください。止めて止めて。いやー、無理やり開けて走行中の車が飛び降りた。すげえな。痛い。腕が怪我したの？タクシーが落ちちゃった。ここはどこ？車が落ちてしまった。マジだな。いや、笑い事じゃねえけどさ、なんだこれ。ちょっと待って、右に何かあった。歌穂村、これなんだ、マンホールか。いやー、白黒の地図が貼ってある。はあ、なんだこれ。鍵、山の三島。え、掲示板かな。なんだこれ。え、なんか広くね。え、なんだこれ。ん、山の三島って何これ。上行けるね。左は、左も行けんね。なんだこれ、なんかある。信仰を手助けする合言葉を述べよ。は？え？なんか入れんのこれ。入れんのかい。合言葉が違う。なんだこれ。なんかあるんだろうね。あの合言葉って何なん？どこにあんの？広っ。くそ。イラッとすんな。待って。広くね？なんだこれ。なんだこれ。はあ？あ、待て。山の三島ってやつかな。これじゃねえの？違うのかな？なんかめちゃくちゃ広いんですけど、何これ？待って、なんだこれ。なんだこれ、マジで。なんかここになんかあるね。これ多分地図だよな。山の三島ってやつかな。なんだあの井戸。西洋像象徴の塔。西洋、ここに鍵って書いてるね。何？
誰かいた。何もない。え、なんだこれ、なんだなんだなんだな。なに、なに、なに。なに。お、ここにもなんかある。これが？なに、なに、なに、なに。霧島の塔。花がある。綺麗な花で下に何か埋めてある。お、なんだ？霧の鍵。霧島の塔だって。ああ、西洋象徴の塔、鍵。霧島の塔。あ、左のとこだ。暗くて何も見えない。え？霧の鍵だって。四つ鍵あんのか。え、この上に山の、なんとか塔ってのがあんの？なあ、それ。ここら辺じゃあるってことだよな。あ、なんかあったあったあった。これは？え、ちょっと待って。富って書いてるね。あ、富田の塔だって。富の鍵。あ、やっぱ地図だね。西洋、右下ない、西洋2って書いてるけど、山の山頭ってとこに行けばいいのか。ってことはこの上だよね。これさっきのとこだろ？山の山頭。あ！真ん中に鍵があるのか？いや、なんか登れたけど。おっ。もうびっくりした。怖くて、ちょっと、娘寝てんだよね。咳にびっくりした。マジかよ。やるな。寝てるときやんだって話だけど、怖いんだもんなって一人でやってると。待って。山の山頭だ。消えている。あ。でも鍵のマークついてたよね。あ、これそうだね。山の鍵。とりあえず全部鍵取ればいいんだろ？おそらく。山の山頭。で、この左にももう一個あるってことだもんね。ああ。ここが山の山頭の、で、この左側に古山、なんとか川ってのがあるね。ここら辺に。古参。これだ。これが？古参なんとか川？これ、あ、なんかある。古参の塔3。古参の塔3だって。古参の塔3ってやつの左側に犬なんとかっていうのがあって、その上に、多分すぐ近くに、あ、これだ、これが犬なんとかだ。いや、なんだかんだやればわかるね、これね。犬神の塔2だって。で、花みたいなのがあれば、そこの下に鍵があるってことか。で、上になんか鍵のやつあったね。マークね。で、ここの上に。ん？これだ。うわぁ！ビービッからやめろっつうの、ほんとに。ほんとによ。誰かいる。ニノ？あ、お姉ちゃん？
どうしてあんたがここにいるの？どこにいたの？お姉ちゃん、お姉ちゃん、お姉ちゃん。ふざけないで早く家に帰って。危ない、危ないわよ。お姉ちゃん。お前のせいだ。お前のせいだ。なんかいけた。いや、いけたけど、ちょっと違うっしょ、これ多分。鍵。下げやがって。これ、ここに多分鍵がある。じゃねえよ。鬼が現れました、鬼を退治してくださいみたいなさ。これが川島の塔だって。川島の塔の左上になんか行ける場所があるんだね。だけど左になんか2つ鍵あるじゃん。あれ全部取っといた方がいいよな、多分。多分今の上に行ったら鍵を開けれる場所あるんじゃないかな。違うかな。で、待って、これが通るたびにあーっつうの、あれ。いきなりビクって刺すんで、こう、ほら、あれもうやめろやって感じだよね。やめろやだよ。やめろや。お、なんだ。こうの鍵。これは？ハテナの塔。なぎさ古い。高い塔。川、山、節。だから鍵のマークついてるのがこれ正しい鍵なんじゃねえか？だって関係ねえとこいっぱい取れてるじゃん。ね。でもここの左行けんの？これ。どっかから、あ、行けるね。行けるよな、これ。この左手どうやって行くんだろう。また来るぞ。また、って来るぞ。これなんだ？あ、待って、犬神、犬神家。あそこから左行けないの？どっかから降りていけんだろうなと思いますけどね。ここだよな。降りて左行けばいいのかな。広い。でもまあ、マップ大体頭に叩き込んだね、これはね。ちょっと今回はお付き合いいただければ。カットしてもいいかな？まあ、お付き合いできればいいけど。これなんだっけ？いちいちでかいな、ここ。これが、古畑の塔。古畑家の塔。ああ。左が大と節があんのか。無反応。これが大だ。節、あ、節だ。伏見の塔。で、上に、渚ってのがあんだ。これが大の塔だ。大犬？犬、あれ？あれ、さっき犬あった？これ取ったらダメ？全部。あとこっちだよね。渚だよね。これが、待って、振ると左上か、左上が渚か。これにあるはず。あったあったあった、これだ、渚って。渚の塔。まあ、これでいいんだろうな。で、さっきの妹がいた場所に行けばいいかなと思いますけど。あ、遠いね。多分ここの上だったよね。なるほどね。
今ふと思ったが、虫の声がピタリと止まった気がした。山の毛に。なんだ山の毛って。むせるって。小さなメダル入ってないかな。むせるって。山の毛にって。今回ここら辺にしようかな。川島家。触れたら割れそうだ。埃っぽい。嗅ぎたくない。不思議な匂いだ。なんつったっけ、白黒。山の家、川島家、渚氏。し。あ、それが、汚い。あー、なるほど。ここの鍵なんだ。で、渚ってのがあるんだ。渚家。カオルくん住んでんのかな。待てて。おばあちゃんの部屋の匂いがする。中に何が入ってるんだろう。誰？少女の日記だって。私の何が悪いのだろう。紙とペンを与えて私を隠す。そんな母が嫌い。私は何も悪くない。違うところなんてない。みんなと同じような生活がしたい。私の名前がカホだから。お母さんだよな。そんなことは関係ない。助けて、誰か助けて。私をこの事故に助け出して。でも神は言う。私とあなたは似ているねと。でも違う。私とあなたは全く違う。いや本当に渚君くんだね。でもそうかもしれない。私とあなたは同じもの。その真偽が分かってしまえば私は消える、消される。消えたくない。世の中には知ってはいけない真実がある。私は一つの真実を知ってしまった。知ってしまったから私はこの命を絶つのです。これ最初のところことじゃん。誰も近づいてはいけない呪われた真実なのです。これを読んだあなた、どうか真実を探らないで、そして聞かないで。なんなん。はい、ということで今回これ終わりたいと思います。いや、まさかまさかの分岐だったね。病院に行ったら終わるのか、こっちはこっちで終わるのかな、それなのか、どっちの中途半端な今後終わり方して、真相編ってのがあるのか、まあ、これが真相編なんかわかんないけど、それわかんないでやってたからね。なんか2もあるみたいだけど、どうなんかね。まあいいや、とりあえず今回こだわりたいと思います。じゃあこのまま次回やっていこう。よろしければ、グッドボタン、チャンネル登録、X のフォローなどしてあげるとすごく嬉しいです。ご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。